僕の想像ですけど、結構意地のぶつかり合いみたいなのかないい意味で、ね、いや、いいことですよ。本当にいい意味で、それはいいことですよ。もうみんなもう負けるか。なんかはそうやってさ、出店する人がすごい本気になってるイベントっていいじゃないですか。そうそう、こんにちは、岡田まちゃんです。いつもご視聴いただきありがとうございます。本日はおなじみアクアルクスの社長が来ております。お疲れ様です。519も直前直前も直前519、メダ歌舞伎、結構これ準備いつからでしたっけ。めっちゃ前ですよね。そうですね、年明けからもうね、フライヤーとかはねえ、まあ、出してましたよね。そう、江戸さん中心に、うん、じゃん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 、まあ、実際ね、どんなメダカが出るのかっていうのは皆さん想像にこうお任せ状態なんすごい魚がねすごいメダカがたくさん来るだろうっていうのは、うん、もうまずは間違いないんですけど。そうですね、まあ、出店者とかはもう結構前から発表されてたの で、ね、まあ、皆さんね、メダカ愛好家の方は結構この、 あの日に向けてお休みを取られたり、あの、はい、スケジューリングをされてですね、あの心待ちにされてたと思うんですけど、はい、動画をね、各出店者から急遽販売とくじの、まあ、目玉なんかをちょっと送ってもらったので、はい、紹介が少しでもできればいいかな。ワクワク度をですね、あの、マシマシにした状態でギリギリまであえて言わなかったんですよね。そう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 。全てがね、こう、はい、公開はできないんですけど、チラッとね、はいはい、チラッとね、まあ、ざっくりとこの519メダ歌舞伎、どういったイベントなんですか。まあ、基本的に、あの、僕いつもお世話になってるメダカ工房江戸さんが、はい、まあ、中心となって、まあ、そこにマルチョさんがいろいろもう暴れたい放題でいろいろ企画してるっていうイベントで、ルークスについてはもう本当に特に何も、はい、いやいやいや、ずっと動いてた。なんかだって本当に約半年ぐらい前から私なんかこのイベントのこと話聞いてたし、はいはい、なんか動いてるのも知ってたので、うん、メダカイベントでこんなに事前に準備を始めていろいろと考えてるとこ、なんかね、そこまでやるイベントって初めてっていうか、しかも場所の規模、そうですね、スペースがとにかく大きいので、駐車場台数でいうと一応あの500台確保してるんですよね。嬬恋ってすごい広くて、はい、まあ、皆さんにその嬬恋のどこでやるのって質問最近かなりいただくんですけど、あー、まあ、カート場、カート場があるんで、はい、ほぼほぼカート場を駐車場にしながら、うんうん、まあ、販売ブースを作るみたいなイメージなんで、はいはい、のカート場の中には、まあ、550台ぐらい止めれるんじゃないかなっていう、うん、車が止めれないってことはね、まあ考えにくいかなと。ああ、分かんないけど、責任は持てません。分かんない、ただ駐車場に入るのにまず超並ぶと思うんです。そう、ただ嬬恋の中が基本的に一本道なんですよ。ああ、はい、通り過ぎちゃったらまあ戻れない、またもう一周ぐるっと回ってくるしかないような状況なんで、はい、まあ、それでミヤボーがね、うん、ちょっといろいろ動画上げてくれます。そうですね、はい、はい、本格的に中に入れるのは一応6時はい、まあ、僕らの準備ができ次第なので6時から7時あ、朝の6時から7時に6時から7時に入れてって、うんうん、一応もう整理券来た順に、はい、まあ、そこ当社中に整理券を配っていって、はい、まあ、整列は8時半ぐらいからっていうのを予定してる。鈴村飛鳥さんのライブペインとかね、8時半からあるよって話になったんですけど、うんうん、整列に並んじゃうとまあなかなか見にくいんじゃないかって心配があったと思うんですけど、整列自体も基本的に飛鳥さんのライブペイントの目の前でやるみたいですし、うんうん、まあ、その飛鳥さんファン、うん、もっと前で見たいよなんて方々は整理券持ってれば別に終わってからもう一回並べるんで、飛鳥さんのライブ見てたら並べないってことはないよ、うんうん、そこは安心してくださいっていう、はい、もしだったらほら赤玉ちゃんにもインスタライブとか YouTube の撮影とかね、そういうの面白いの、いいかもね。そうしようかな。そしたら私見れる。そうそうそう、うん。ライブしながらこう、うん、見たい見たい。発信してもらえれば、うん、めちゃくちゃいいんじゃないかな。Love it, how you love me electric, I can do. まあそんなのもあるし、例えば植物屋さんが来たりとか、そうとか、うん、まあ、キッチンカーもすごい、ね。すごいらしいですよね。有名どころもね、うん、まあ僕が知ってるところも焼きそばのミカサさん、こういう焼きそば食ったことあるんですか。あ、でもなんか写真あげてた。そうそうそう。江戸さんが写真あげてたやつだ。そうそうそう。すごいね。まあ、ね、それぞれ皆さん、うん、素晴らしいのチュロス食べたいしね。食べたいね。うん。アニレモネでも飲むしね、きっと。
多分ね、本当一日いて楽しいイベントになると思うんで、まあまあそんな感じで、ぜひねご家族で足を運んでいただければと思うんですけれども、まあ大事なメダカさんですね。大事なメダカさんですね。はい、メダカさん、メダカさんいっぱい来られますね。あ、メダカすくい、メダカトーナメント、あとメダカくじ、メダカ販売。トーナメント？そう、これがね面白くて、メダカすくいトーナメント。これ江戸さんが一生懸命考えて。なんか言ってたな。そう何匹救えました的なやつですよね。そうどんな感じで記録していくかすいません聞いてません。あ、そうか。まあ、ミヤボーに丸投げしたと思った。そこはミヤボーの担当なんで。江戸さんもね、ミヤボーさんに聞いてください。そうそう、ミヤボーに聞いてください。はい、どうも、ミヤボーです。僕は出店者でも何でもないんで、そのくじに入るメダカの動画とか全くないんですけど、ですね、以前私の動画でも紹介させていただいてるんですが、メダカ救い放題を、はい、江戸さんに丸投げされましたので、僕が主導でやります。はい。そしてですね、まあ、そのメダカは、まあ、今こう、くじのメダカとかいっぱい流れてきてると思うんですけど、まあ、結構こう、いい魚を作出される方々が多いんですけど、まあ、その作出過程で出てきたメダカであったり、結構綺麗な子たちがたくさん入ると思います。もしよかったらですね、救いの方も、遊んでいただけますと幸いです。バイバイ。まあ、そういうのあるよと。で、景品がとにかく豪華で、うん、もう聞いてる限りはそのサバンナさんとかね、ね、景品、うん、サバンナさんの方が入るかちょっと分からないですけど、うんうん、でもサバンナさん出してくれるって話で、うん、僕の仲良し の, あのすごい売りで富士赤栗、おーすごい、もうメダカ預かってて、はい、まあ、救いの景品にし、救いトーナメントの景品にしようっていう話出てるんで、はい、とにかく豪華、みんな知ってる夢中メダカさんのメダカなんかもどこかにちらほら出るんで、まあ、くじの中に入ったり救いの景品になったりと、そういうの本当にね、いろいろ豪華かな、面白そう。イベントすごいよね。なかなかできないよこれ。企画力がないとできないですねこれね。江戸さんの企画力なのかな。そう、江戸さんの企画力、あとはまあ今までの人脈、うんうんうん、あそこは大きいよね、本当だね。できるイベントなので、うん、みんなあすごいなって思ってます、ね。うん、そうだ。あとはくじの気になるね、どんな答えが入ってるのかなって、みんな多分それが一番気になるんじゃないですか。くじがね多分やばいんですよ私 ね、ちょっとだけ事前に、うん、動画送ってもらったのをチラッと見ちゃいましたけど、はいはいはい、やばいですね、なんか見たことないのばっかりいるんだもん、ね、だってすっごいあれやばいやばい、まあ、うん、これだけの出店者がねみんなでやるくじみたいな感じなんで、あ、そうか、まあそれはすげえなと思います、ね、すごい魚をだからくじの景品に出してるってことですねそうそう、負けつとね、1店舗あたり、うん、まあ、20個だいたい決まってるんですけど、うんうん、もうプライドがぶつかり合いみたいな感じなんで、そうだよね、ほんとそうだよね、もうね、これは楽しみですね、僕もね、くじ引いた方がいいですね、これね、いやすごいと、結局普通のメダカくじじゃなくてもうみんなでやるんで、え、これくじって1人何口までとかないですか、ね、決まってないですね、1口5000円なんですけど、うん、じゃあいっぱい引いていいの、引いちゃおう、ね、まあ、引いた方がいいな、ね、ちょまだ決めてないあ、口数制限をね、するのかどうか、でもね、俺ももうこれは早めのうちかなってことちょっとあるかな、その辺はちょっと詳細は当日お伝えしますので、まあ、でも一口5000円、まあ、くじ引きにしてはかなりね、うん、高価なくじ引きなんですけど、うん、この出店者の、まあ、プライドのぶつかり合いみたいなね、くじ引きですし、ですごいのがメーカー協賛だったり、はい、まあ、八王子のメダカのタモさん、タモとかだったり、うん、まあ、後藤くんのケースだったり、はい、そういうのもね、メダカとセットで当たるんですよ、すごいですね、メダカだけじゃなくてメダカと、まあ、その何かっていう人も中にはいる、あー楽しい、そう、すごいすごいな、すごいですね、まあ、一応さっき僕見ましたけど、はい、まあ、八王子さんのタモ、後藤くんのケース、タマヤメダカさん乳酸菌か、はい、でそれは見てたって、まあ、陽気な陽気屋さんとかって、まあ、ちょっと中身はちょっと知らないですけど、うん、いますし、でプラスそのメーカーさんの協賛なんかもそこ全部持ち込むっていうふうに聞いてるんで、まあ結構な方がメダカと何かが当たる、普通にだって買いたいやつですもんね、ここら辺の物産って、そう、普通に買いたいやつ、僕の想像ですけど結構意地のぶつかり合いみたいなのがいい意味で、いや、いいことですよ、本当にいい意味で、それはいいことですよ、もうみんなもう負けるか、なんかほらそうやってさ、出店する人がすごい本気になってるイベントっていいじゃないですか、そうそう、で僕はこの中大間さんとかね、うん、よく昔から仲良くさせてもらってるんですけど、やっぱもう負けられないと言ってんすか、もう恥ずかしい意味だからここにはもうぶつけられないって、まあ、ライトニングさんとかも前でインスタライブやってる時に、うん、やっぱもうね、ここはもう戦えと、もうとにかくいい意味だから持ってって、まあ要はみんなね、みんながみんなうちはすごいよっていう、ああ、うん、アピールをやっぱしなきゃと思ってると思う、はい、お客さんとかすごいいい、いいじゃないですか、イベントになるんじゃないかなというふうに思いますね、1000円以上の大きな価値がありますね、
ねと思ってもらえるとね、うん、まあやっぱその中でもやっぱすごいいいものとか、まあ、自分が欲しくなかったものとかも、うんうん、まあいろんな人がねくじだからまあ出てきちゃうと思うんですけど、うんうん、まあそれもくじ引きの面白いと思うんで、いやそうですよ、そうですよ、そうそうそう、だから自分が今まで勝ったことないのが当たったりとかして、それからなんか発生して、ね、もしかしたら興味が出るのか、そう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 、もしかしたらすごい好きになるかもしれないしね。チャンネル登録よろしくね、チャンネル登録よろしく。くじだけじゃない、救いのメダカもね、もうあ、救いもやばいんだ、すごいです。今回のサブタイトルがマルチョ大暴れ編ってついてるんですけど、はい、もうやっぱマルチョさんといえばあの広大のね、あ、はい、あの飼育場で、はいはい、まあ、高価なメダカはたくさんこう飼育してるんですけど、はい、うんうん、あれそのまんま行くみたいです。嘘でしょっていう。だってなんか用意する引数がなんかえらい、いや、えらい引数だからびっくりしました。引数見た時にちょっと大丈夫かなって引いた私はびっくりした。なんかさ、と思って、メダカすくいっていうと、まあ例えばちょっと表現が足りなかったり、あ、まあ、選別外じゃないけど、はいはいはい、まあそういった、それから大概がちょっと持ってないで、作出する上でちょっと出てきた子たちみたいなことですね。そうそう、で本当にここに関しては、まあ、その作出過程の、まあ、宮坊の動画でもありましたけど、綺麗な子とか、うんうん、あとはもうとにかくそのマルチョウさんがもう見境なく入れる、見境なく、とにかくそのメダカすくいに入れるメダカがやばい。まあそれはまた宮坊が盛り上げると。忙しいね。じゃあもうこれ一日はとりあえず9時にほら、なんかさ、すごいよ、引き会見もらってさ、はい、で、アスカさんのやつ見なきゃいけないじゃん、見て、で、その次メダカすくい行って、メダカすくい頑張ってトーナメントに出場して、そうで、くじの発表待たなきゃいけないし、ご飯食べなきゃいけないし、忙しいっすね。忙しいっす、これくじ引きがね、また今までと違くてね、整列8時半からして、まあ、9時ぐらいから並んだ方にくじ、うん、何口買いますかって並んだ方にこう売ってって、うんうんうん、その、いやそこでもう売り切りを目指したい。あ、並んでも買ってもらって、で、くじは関係なく気にせず、まあ、10時からメダカ買ってもらって、うん、じゃあくじ引きの当たりを何で発表するか、ちょうど12時、うん、くじ発表ってなってると思うんですけど、うん、出店ブースの上にそのピットの屋根があって、うん、その屋根からね、高校受験と合格発表みたいにバーって放線のやつ。面白い、めっちゃ面白い、何それ、めっちゃ面白い、ドキドキしちゃ う, ちょっとそう、何それ、くじ買って面白いじゃん。そう、12時までね、発表までちょっとドキドキできるじゃん、やばー、そういう細かい、これ見るのか言って、そうそうそう、俺の番もあるかみたいな、俺のなんだろう、結局数字は書いてあるけど何が当たってるか誰の値段か分かんないんで、 その合格発表みたいに垂れ幕を時間だったらバーッと上から発表しますって、あー、なるほどね。そう、それで自分の当たりを探す、何が当たったかって探すような、そういう仕掛けもあるんで、面白いね。だからそう、ただ弱火みたいにただ弾いて何やったりました、うんうんうん、でそういうドキドキ感もまあ3時間ぐらい維持できるし、そう探すっていうね、いい、そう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 、みんな一斉に見るっていう、でわーとか言ってる人がいいじゃん、わーとか言ってる、で一斉に視界に来るから視界がめちゃ混みそう。あ、大変大変。そこはちょっとね、皆さんもそうそう、上手にね、ちょっと、ね、もうあの、はい、当たってるのは事実だからね、そうね、譲り合いながら、はい、まあ混雑せずに、はい、していただいて、まあしていただいて、はい、そうそうそう、だから本当ね、いろんな仕掛けが、まあ救いもただの救いじゃなくてトーナメントだったり、うんうん、宮坊のあの有名なメダカ救い放題だったり、うんうんうん、まあ、あんま普通なことがない、うん、とにかくとにかくない。出店者の紹介をまあいろいろとなんと動画とかいただいたんで、せっかくなんだけどね、西からね、西の方からじゃあね、西から場所、あのフライヤーの順番に、はい、はい、そうしましょう、ちょっと軽く紹介していきたいと思うんですけど、はい、まずガリューメダカさんですね、五色タイプ、おーすごい、ショートタイプ、かっこいい、綺麗ね、タイプ RSG、これ SG っていうのはね、何それ、僕の最初 SG ってなんだろうと思ったけど、うんうん、あの有名な西郷メダカさんとガリューさんのコラボなの、 SG っていう、あ、そうなの、すごいじゃん、そう、すごい、そんなことやってたんですか、そう、で、これが、なんと入る、と思ってすごいね、かわいい、で、ガリューさんからこう、うん、動画いただきましたので、うん、めっちゃかわいい、めっちゃかわいいですよ、これね、うん、すごいかわいい、で、またさすが、まあ、ガリューさん、西郷さんってことで、まあ、この個体のレベルもすごいこと、で、こんなメダカをガリューさんは、くじ引きに、はい、まあ、メインでね、はい、入れてる、でも、ガリューさんは本当に、あの、五色タイプ R だったり、まあ、その三色、ラーメンとかガリュー三色とか有名ですけど、うん、まあ、やっぱこのクオリティがすごいですよね、まあ、五色タイプ R で、うんうんうん、SG、ね、タイプ R、はい、SG ショートタイプ、ショートタイプを中心に、うん、まあ、ガリューさんのやっぱその一度のメダカが入ってくるので、はい、まあ、楽しみにしていただければと
はい、これは販売くじ両方あるんじゃないかな。うーん、かわいい。あるよって聞いてない、うん、あ、そうなんじゃないかな。そうじゃないかな、はい、まあ、くじに入れるのは間違いない。あ、ほんと、はい。次、星田メダカさん。星田さんって何で有名なんですか？星田さんはね、まあ、みんな僕が説明してる人もあるんですけど、私でも知ってるぐらいだもんね。そう、最近の代表作で言ったら三日月リアルとか、まあ、広く知れ渡ったらみかんとかかな。みかん、みかんめっちゃ人気だった。うちにも何回かみかん入ってきたことあるけど、みかん、みかん欲しいって人めっちゃいる、うちのお客さん。ね、みかん人気ある、うん、で、まあ、そのみかん系統だったり、この間夢中メダカさんでね、星田さん の、 あの答えをヤフオクで出品されてたんです。星田さんはでも何が入っててもね、もすごいのか、スーパーブリーダーです。星田メダカさんといえばもうスーパーブリーダーさんです。星田さんってどこの人ですか？そう、岡山です。岡山、そう。じゃあこっち、なんか関東寄りの人間からするとそんな出会える機会もなかなかないですね。いですね、はい、この間それこそまた横浜の話になっちゃうんですけど、うん、横浜のイベントで星田さんも来てくださって、うん、販売してくれたんですけど、うん、まあ、星田さんもまあまあな勢いでバーってもなくなってました。あ、だからそういうほら会えるタイミングないから、実際その魚を買えるタイミングってないから。ルークスのね、お客さんもね、まやまやさんっていう、ね、うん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 、ルークスすごいお知り合いの方いるんですけど、まやまやさんがとにかく星田さんのみかん欲しいってずっと言ってたんで、あ、そうなんだ、電話しとけば持ってきてる、電話しとこうか。だからそんだけの人が来るってことだよね、星田さん。そう、すごいね、すごいね。熊庭メダカさんだね。熊庭さん、熊庭メダカ、はい、熊庭メダカさんはね、熊庭さんといえばね、うん、黒いメダカが最近は、してこれか、これ、わー、綺麗、かっこいい、おー、超かっこいい。これ、まあ、ブルー、目がね、青いよ。うんうんうん、まあ、最近流行りの青、はい、真っ黒な、黒が濃いんですね。そうそうそう、真っ黒ですね。で、熊庭さんはその岡山、昨年の11月に、うん、宇宙メダカさんとピーシーズさんの主催でやった、うん、全日本メダカ選手権、あー、ありましたね。そうそうそう、あの総合2位に輝いて、え、すごいじゃん、総合なの、すごい、やばで、うん、まあ、それのメダカに、いや、こう目が青くなったみたいな。しかも黒と青ってね、まあ、映えるんですよ、映えるよね、青が。で、これを中心に黒いメダカがたくさん入る、うん、じゃないかなと予想しております。まあ、黒といえば今クマニアさんみたいな感じもあるんですね。すごいじゃん。まあ、代表作は黒玉みたいな感じで、はい、まあ、それの青目が、青目ね、とりあえず9時に入るよってクマニアさんから動画をいただいております。あ、なるほど。続いてもやさん。もやさん、うん、もやさんはやっぱね、昔からこう皆さん言わずと知れた、うん、もやさんというか三色歩き、ラメ大外交三色歩きとかね、うんうん、で、今回動画いただいてるのは、うんうん、アルファベットですか？の E？ これ、そう、E、E 機械タイプ。ヒレなんかちょっと透明っぽくて綺麗ですね、なんかね、そうそう、透け感のある。で、今年ね、光体型はやっぱ流行りなのかな、うん、あ、そうなんだ。そうそうそう、光体型のメダカ人気があって、はい、まあ、でそれ以外にもね、たくさん入りますので、はい、まあ、とにかくこの綺麗な E が入る、はい、E ね、はい、E ですね。マリモヤさん。マリモヤさんはね、ほんとたくさん動画を送ってきてくれたんで、たくさん入れます。そうなんだ。あ、いいですね。まあ、マリモヤさんといえばね、まあ、コブラ系、コブラっていうね、メダカで有名なんですけど、そこからこう作り上げて、わ、あ、あ、これだ、これこれこれ、あ、あ、やばい、これ私昨日見た、これすごいでしょ、これ、すごいやばい、メタルコブラのリアルロングフィン、うん、すごい迫力。でもリアルロングフィンがすぎる。これ、まあ、皆さんここまで流してる動画は、はい、豆乳現物個体じゃなくて、まあ、参考個体、うんうん、そうですね、はい、まあ、この品種が入るよっていうところで、うんうん、まあ、でもこのポテンシャルのあるお魚さんがくじに当たるよってことですよね。そうそうそう、これメタルコブラ、これね、これね、リアルロングフィンじゃないやつ、はいはい、じゃないやつね。中にはね、はい、このリアルロングフィンじゃないやつがいいやつもいますから、ね、確かに確かに、うん、これやっぱ目とね、体色やばいね、やばい、びっくりした、これ見た時、すごい綺麗、これ見た時にすっごいびっくりした。初めて見たから、
こんなの見たことないと思って。なかなかないようですよね。ないです。他の居酒屋さんがこうあんま扱ってな い, インパクトがすごい。インパクトすごいね。うん、すごい。さすがマリモヤさんだな。いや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 、あ、この子もマリモヤさんのだ。そうで、これがね、これ好き、パーシモンコブラ。これ好き。まあ、3色系にちょっと見えるね、うん、でこれもポイントはそれで、まあ、キッシングワイドフィン、ね、うん、これはね、名前がね、うん、パーシモンコブラ。パーシモンコブラ、そう、これもくじに入りますね。へえ。で、今、ここまで3つマリモヤさん紹介してきたのは全部くじに入ります、はい、全部入るの、これが。そうそうそう、やばいですね、うん、すごいよ。でね、もう1個いただいてる動画があって、はい、タイガーリリー。タイガーリリー、そう、タイガーリリー。でこれは9時には入らないんですけど、うん、マリモヤさんとブースで販売するそうです。すごくないですか、うん、すごい。これもまた目がすごいですね。青目だね。さっきのバーシモンコブラを青目にしたような印象ですね、うんうんうん、すごい。そう、これもまあやっぱキッシングになってるポイントはね、はい、すごいワイド、めちゃくちゃワイド。なかなかこれも見ないな。まあこのメタルコブラね、これすごかった。本当にリアルロングフィンがすぎるこれ9時で当たる、すごいねすごいすごい。普通に買ったらいくらするの。いやいやいや、もうそんなに。ヤフオクとかでね。いや、めちゃくちゃ値段つきますよ、こんなの。これはすごいね。いや、すごいすごい。西郷さん、西郷さん、はい、西郷さんはね、西郷さん動画来てるんですね。もうなんか西郷さんなんだなっていう感じ。もう西郷さんね、もうすごいって思った。もう説明する必要ないぐらいのスーパー、ね、うん、すごかったこれ。だからもらった動画は、うん、その日ね、あのこれがメインデーと思って、うん、その日、この日ブルネロと選別したらしいんです。それブルネロっていうんですけど、うん、あ、はい、はい、で、これ9時に入れるよって、これ送っとくわって。あ、そうなんだその日にね、ちょうどやってたから、ちょうどやってたから送ってくれたんだね。そうそうそう、写真撮ってね、撮ってくれて、動画撮ってね、はい、リュークスがウェルディでやったブラックフライデーで、だから、はい、うんうんうん、あそこにもね、出店していただいて、やっぱ西郷さん人気すごくて、はい、うん、もう、 うわーって。だって私、あれですよ、同じ会場にいたのに、はいはい、見ることすらできなかったですから完売しちゃって、ちょっと出遅れただけでね、そうそうそう、見ることすらできない、ね、もうすっからかんたんなのが、びっくりした。9月だったかな、西郷さん、うん、まあ、道山さん主催の SDGs のイベントがあって、うん、はい、まあ、そこメダカはね、もう西郷さんと、まあ、道山さん、この後道山さんとちょっとご紹介しますけど、うんうん、お二方しか来てないんですよ。なのにも並びがすごい、メダカ2店舗ですよねっていう、それだけのビッグネームで、そう、もうビッグネームですね、うん、もう。で、まあ、西郷さん最近ね、GO っていう、あー、はい、メダカをヤフオク出品されまして、はい、それもとんでもない金額で、とんでもないのついたんですか。とんでもないの、とんでもない、そう、それはね、くじ引きには入らないけど、もしかしたらって言って買えるかもしれない。ごめんなさい、もしかしたらで、あとはね、ワクワクでいいじゃん。あの西郷さんこの間動画上げてたのがね、インスタで、うんうん、これ持ってくよみたいな上げてたのは、うんうん、またこれも有名なゲンっていう、あ、はい、見た。僕も電話で、あの西郷さん、ゲンって長くじには入りますかって聞いたら、うん、もしかしたら言えるかもしれないって言ってましたね。ゲンが入る、ゲンだって、だって問い合わせが多いですもんね。そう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 、すでになんかゲンは来ますかみたいな。そう、販売だけで、ちょっとまだね、若くて昼伸びはこれからになるけどって、うん、西郷さんのインスタにも書いてありますけど、うんうんうん、まあ、10セットくらい持ってくよと、うん、したら9時にも入れてくれるんじゃないかな、西郷さんまあすごい、お客さんの期待値がこれだけ、これ見るだけでもすごい高いのがよくわかりますね。そうそうそう、すごいよね。なんて言ったって今回のイベントは、うん、西郷さんがマジでやるよ、やろうよ、あ、最初にこう、そうなの、そうですよ、言い出しって最後ですっていう風になってる僕らなのでじゃあよし、みんな頑張るか。なのでね、西郷さんも気合い入れてね、うん、当然持ってきてくれると思いますんで、嬉しいですね。素晴らしい方ですから、西郷さん、こんな有名な方なのに、なんか本当にね、なんか優しいし、気さくでね。そうですね、気さくで、そう、はい、いいよね、なんか嬉しいね。本当に僕らのイベントにもね、出店してくれましたし、うん、ドーサンさん、ね、ドーサンさん、今名前が上がりました。ドーサン、はい、西郷さんとね、はい、一緒に SDGs を開催されて、はい、まあやっぱドーサンさんもスーパーブリーダーの一人ですよね、うん。もう有名、私でも名前知ってますもん。まあでドーサンさんで言ったら、まあいろいろ本当にね、たくさんあるんですけどね、だから、うん、まあ、代表的なものってやっぱラメオ。ラメオ、ああ、ラメオですね。はい、はい、でこれ動画いただいてるのがこれです。ねえ、やば、うん、やば。やばい、何これ、え、
すごくない？これはね、あのラメ王フーガ、まあ、ラメ王のまあヒレナガみたいな。すごいんだけど。すごいんですよ。なんかバキバキ、なんかいじってんじゃないの、カメラいじってんじゃないかぐらいの勢いの。そうでもね、どうさ、ラメさがすごいんだけど。ラメはね、もうやっぱ、うん、すごいですよ。まあ、結局今流行ってるメダカ、ラメメダカいろいろあるんですけど、大体の方が秘密兵器をかけてるんですよ。あー、なるほどね。秘密兵器は、はい、まあ、どうさんさ。そうですね。まあ、はい、今のラメの第一人者と言っても過言ではないような方なんで。私秘密兵器を包みました。あの福袋です。福袋ね、そうそうそう、年末のね。秘密兵器を包みました、私。そう、その坊さんさんがなんとラメオフーガをくじに入れると。嘘で、これやばい、これやばい、これすごい。いや、僕ですごい金額ついてましたよ。ちょっと前に初リリースってやってましたけど、すごい金額ついてました。これキラッキラですね。キラッキラ、なんかすごいラメが細かくてすごいですね。で、それを超えるやつなんですか、これは。これやばい。今の縄文の、うん、またさらになんか国が細かい。今のもそうだった。最初見たのもそうだった。すごかった。でも違うの分かる。かなりすごい。違うの分かる。これもラメオフーガなんて、まあ、グレードでちょっとすごいいいやつと、うん、いいやつみたいな、うん。素人目に見て違うの分かる。これすごくないですか。すごい。すごいきめ細かい。これがゾウさんさんの超大技。これもくじに入るんですよ。当たるの？そう。これ引いた方がいいくじ。マジ。ゾウさんさんとラメも当たるし、すごいくじですよね。すごい、ここすごい、ここまででも十分すごいんですけど、まだ中間、まだ全然まだなんだよ。まだ中間、まだ中間、そう、中間だね。ね、はい、まだ中間で、まあゾウさんさんからはとりあえずこの2つは入るよっていうふうに聞いてる。まあ、これ以外にも入るわけね。まあ、はい、ゾウさんさんのラメメダカ入るんではないか。1点2点じゃないですよね。入れてくる数が、もう本当はね、見ての通りプライドのぶつかり合いも。いや、そうだよ、だってね、ぶっちゃけ言ったらさ、だってこれ普通に売ればいいんだもん。だってそうみんなって売れば、だってヤフオク出したら多分相当な値段つくの。みんなそうなんですよ。ただやっぱ、まあ俺が一番いいもの持ってるんだぞって各出店者持ってると思うんですよ。俺が一番いいね、楽しい。それはもう、これを引くお客さんはもうプロたちの意地のぶつかり合いだね。そうで、なんかこのプロたちの意地のぶつかり合いのくじってのはあまり聞いたことがない。あ、そうだ、やばっ、すっごい動画見ちゃった、やばいね、それ。そう、だから楽しみにしてもらえる。はい、まだ途中ですからね、まあ、これまだ真ん中だから。次行きましょうか。マルチョさん、マルチョさん、マルチョさん、マルチョさんがね、また結構マルチョさん動画も出してですか。暴れてるんすよ。マルチョウさん、マルチョウさんってね、人が暴れてる人だからね。そう、もうね、そう、豪快なんだよね。もう本当その一言ね、豪快ですよね。もう面白い、すごい人だな。知ってましたけど、でも知れば知るほどすごいですよね。まあ、まずね、ハイビスカス、ハイビスカス、あ、私聞いたことある。マルチョウさんのハイビスカス、これをくじに入れる。まあここまでならまあまあマルチョウさんそうだろうねっていう、そうなんですけど、うん、なんとこの綺麗なハイビスカスをくじにも入れるし、うんうん、スクイにも入れる。なんちゅうことをするんですか。何をしでかしてるんですか。言い方悪いですけど、アホでしょ。私はじゃあハイビスカス狙いでスクイをやりたいぐらいですよ。そうハイビスカス、くじ、スクイも入れるの。そうなの。私欲しいな。そう私ハイビスカス好きだな。だって今買ったらまだ何万するの。そうなんですか。しょぼ。今みんなこの多分動画を見てはって思ってる。くじでも当たるし、も早くすくいも、だからくじを引いて早くすくいもいかなきゃ、すくいも行かなきゃいけない。販売も買わなきゃいけない。忙しいやん。販売もするし、くじでも入れるし、すくいでも入れる。なんちゅうことする。最後なんて言わしたいって感じなんで、本当に。なんちゅうことするんですか。で、はい、これだけでもすごいの、ね、うんうん、これはあんみつって言ってね、あんみつ、マルチョウさんの三色大外と、うんうん、もうこれもマルチョウさん人気があって、僕も実際ね、うん、マルチョウさんの飼育場で、うん、僕も見てきたんですけど、もうとにかくこの大外こう綺麗、うん、もうやっぱ完成度がもうすごいね。へー、じゃあそれを親種にして子供を取ったら、そう、結構ね、比較的綺麗なのが生まれやすいよ。うんうん、そういうことだ。そう、まあ、あんみつでもマルチョウさんちょっとね、ここで止まっちゃうと紹介しきれない。ダメ、あ、そうか、じゃあ次行こう。一般送ってきたじゃん。家具。あ、かっこいい。あ、それめちゃくちゃかっこいい。何それ。ね、家具や。赤と黒。まあ、これ実は星田さんもね、なくなって。
ね。あ、そうなんだ。マルチョさんが増やしたやつ、うん、むちゃかっこいい。そうです。え、こんなのすごいかっこいい。そう、めっちゃ好き。かっこいいね、うん、いい。もしかしたらね、らこれマルチョさんするんだけど、星田さんもかぐや持ってくるかもしれない。あー、そうや、かぐや対決。そんな、そうそう、かぐや対決。そんなすごいメダルがね、あっちにもこっちも出るみたいな、うんうん、次、で続きまして、いっぱいだね、いっぱいだね。これはね、LU04 って言って、あのジョーラカンさんのね、三色対外見、三色ラムミユキ対外光タイプっていうのがあるんですけど、うん、それをリアルロングフィンにしたやつ、ルークスも持って帰ってきました。あ、そうなんだ。これ綺麗、これ綺麗だったからね、そう持って帰ってきたんだ。そう、うん、これを増やしたいと思った。今年ね、なんかいろんなメダカ屋さんのこうメダカ見させてもらって、はい、これすごいねと思った中の1個だったね。え、あ、そうなんだ、そうなんだ、すごい。まあ普通にこう3色のリアル、大学のリアルじゃんって言うかもしれないですけど、これもやっぱりプールを見た時に、はい、え、これ未選別だよって言われて、えっていう、どれもこれもいいなってなっちゃう。メダカ屋としてはそこ大事なんですよ。ああ、そうかそうかそうか、固定率とかね。そう、はい、そう、どんだけのクオリティのメダカがその親から出てくるかってやっぱすごい大事な要素で、いや、増やす楽しみがあるね。そうそう、これはすごいなと思って、ルークスも持って帰ってきたぐらいのメダカなんだ。そう、まだあるのね。これがね、だるま。あ、めっちゃ可愛い。あ、やばい、めちゃくちゃいるやつ。ブルームーンって今ね、サバンナさんの有名な、はい、あの黒と青の綺麗なラムネなんですけど、はいはい、それをだるまにした。私それ欲しい。で、これも、うん、救いに入る。さっき言った LU04 リアルも救いに入るって。えで、マルシロさんのブルームーンダルマも救いに入る。どういうことなの、救いがやばい。日本語読み分かってますメダカ救いやったことないんじゃないかな。そうそうそう大丈夫かな、とにかくもう知らないんじゃないかな、大丈夫かな。もう本当にマルチョ大暴れ編っていう言葉にぴったりの、こうメダカを、まあ、くじにも救いにも投入してくれるんで、まあ、救いについてはまたミヤボが詳しくやると思うんで、ね、そうだね、そうそうだね、あんま細かくやらないですけど、はい、まだまだあるの、まだあるの。あんみつの炭が強いやつな、黒蜜。あ、あ、炭が強い方の黒が、はいはい、本当だ、黒がよく出てる。そうそうそう、さっきのと全然違う。あんみつの方はもうちょっと赤っぽかった。そうそう、これはね、黒蜜っていう、名前がまたいいんだよね、なんか名前がないメダカ、ナナシです。ナナシやばい、ナナシがやばいじゃん、これ。でも綺麗ね。何これ、ナナシ超やばいね。そう、ナナシですって。じゃあ、ナナシで言えばいいですか、ナナシでお手足とかね。ナナシです。そういうことだよ。そうそう、とにかくね、マルチョさんこんだけやっぱメダカね、今回マルチョ上回れへんっていうだけあって、もうとにかくすごいメダカをね、くじだけじゃなくね、そう、救いにもぶっ込んでくるっていう。和菓子の名前形式付き。そうそうそう、な、最近和菓子名前シリーズ多いね、うん、多いね。次、アクアルークスです。アクアルークス、はい、社長。ルークスはね、富岳の月影ブラックタイプ、うん、わ、まあ、ルークスではわ、比較的人気があるみたいな。めちゃくちゃ人気ありますよ、うちのお客さんでね、あの、うん、ファンの人いる。これうん、そう、好き。富岳天翔っていう僕らのリアルロングフィン、うん、代表的なメダカがいるんですけど、まあ、それにブルームーンを着て、でミッドナイトフリルのタイガイプをかけたメダカなんですよ、うん、なんか黒のラメがかっこいいね。そう、まあ、イメージとしてはあのブラックダイヤリアルのヒレが長いんです。なるほど、なるほど、ヒレ先をモフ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 させて、モフモフ得意ですからね。そうそうそう、これまだモフモフしたらかっこいいだろうなと思って、うんうんうん、タルミさんのミッドナイトフリルタイガイプを展示会で見た時に、うん、もう天翔にかけるしかないと思って、でブルームーンをかけて準備してた。あ、そうなんだ。そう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 、まずはそのリアルロングフィンでボクボクするメダカに青いラメ、うん、黒い体色っていうのをまずは入れておこう、うん、でそれで類代してたやつに満を持してミッドナイトタイガー、フリーザイガイトを投入して作ったやつで、うん、上から見るとね、これはもう横見も綺麗なんですけど、うん、上見で見ると割と青ラメがポソポソしてできた。あ、そうなんですか。え、上から見たかったな。上からもね、うん、案外楽しめる。あ、そうなんだ、青いラメ見たい。最近こうミッドナイトフリル漆黒系のリアルよく出てるんですけど、はい、上見はやっぱ漆黒なだけに真っ黒なんですよ、うんうんうん、ルークスのやつはね、そうブルームーンを使ってるんで、上見にもラメが、結構その上見ラメ大概に結構こだわりが少しあるんですよ。でこれの元の月影ってやつはね、はい、大概こう 上見大概こう横見ラメなんですけど、これはこの黒タイプ、うんうんうん、ちょっとまだね月影本体のまち増やしきれてないから、うん、もうちょっと待ってっていう感じなんですけど、そのブラックタイプ、ね、でもう一個は富岳刑事っ
あ、刑事さんね。これね、刑事いいですよ。はい、これはあの僕らの代表作の富岳百景に、はい、オイラン、川戸さんのオイランをかけて、はい、まあ、オイランのヒレを伸ばしてあげる、それをねやっぱ目的でこう作ったと、うんうん、でも表現もだいぶ良くなってきてね、上から見た感じがね、そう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 、かっこいい柄みたいのが出るんですよね。そうやっぱ黄色とね、はい、やっぱ青い大外骨出ますし、ね、うん、墨も出ますしね、うん、でそこにヒレが伸びてきてると、そう、はい、うちのお店にもいるんですけど、ちょっと水槽だと言うと外に出すと一気に、でも外に出すと一気に出る、そうそうそう、太陽になってるとね、本当に色が感じる、本当、外に出すとめちゃくちゃ一気にね、柄と色出るから、本当にすぐ、これもね、ルークスで私人気のメダカなんですけど、うん、富岳ケージを、なんかゴージャスだな、すごいゴージャス。で、あとはね、最後に、まあ、新作、え、新作っていうかね、もうずっといるんですけど、あの以前かわいい赤玉ちゃんのお店で、はい、かわいい、アクアライスさんの、はい、あれ、あれ、あれだ、あれめちゃくちゃ綺麗に写真撮ってもらってね、そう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 、めっちゃ綺麗なんだよね、まだね、三色ロングフィン、それも名前決めてないんですよ。あ、名前決めてないの。名前決めてない。あ、そうなの。でも実はこれこの間リリース、まあこの間リリースって変なんですけど、まあ、ずっとルークスにいたので、写真、写真、あとアクアライトの、そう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 、私そのメダカ撮ってもらいたかったからね、そう、赤玉ちゃんのページに載ってるんですよ。そう、まだ販売してないとか、そう、そのメダカ、これこれこれ、この写真の個体ではないんですけどね、これ、うんうん、これ、これです。かわいい、まあ、超かわいい。江戸さんにね、うん、ルークスさんも主催ですよって圧かけられてかわいい。じゃあもう有田さんもすごいことやってるし、うんうん、ルークスもこれ出そう、すごい、もうちょっと温めようかなと思ってました。だってこの子を撮ってって言ったんじゃないもん、あのアクアライフ の、 そのカメラマンの人がこの子をピンポイントで撮って結構大きめに撮っ、あのピックアップしたってことはやっぱり目に留まったってことです、うん、うちの水槽いっぱいありますけど、その中でこの子をチョイスしたんで、あのメダカ百科さんにもこれ載せていただいてます。うんうんうん、うん、これはワンセットだけですけど、ね、かわいい、うつえと、いや、これかわいい、これはマルクさん超すごい好き、予想も、うん、ケージと突きかけはまあ当たりぐらい、いや当たりですよ、全然大当たり、大当たりも大当たりだけどまあ、私これ普通に、そうそう、まあそれだけのクオリティもルークスも入れてくるよ、はい、でまあやっぱスペインもね、マルチョさんがあんだけ盛り上げて入れてるんでいやなんか黙ってなきゃいけないなと思って、はい、え、嘘でしょ。そうだ、富岳をね、え、富岳百景、富岳の富岳シリーズを、うん、あのもうスペインに入れますと、普通に販売してください。何それ、うちのお店でも結構な値段つくやつですよ。そうそうそう、もうお祭り騒ぎでいいやん。てか、まあ、もう祭りだし、ね、お祭りですもんね。マルチョさんも大暴れしてる、はい、だからそうですね、ルークスも小暴れぐらいしないとね、出店者さんもすごい協力してくれてるんで、すごいね、なんか、まあ、ルークスなんかやらなきゃあかんだろう、なんか相乗効果でいいですね、みんなが頑張るから、そうそうそう、わ、俺も頑張っちゃおうみたいなね。そうそう、で多分この動画を見て、うん、出店したら見ると思う、うん、やべえなって思うじゃないみんなマジかみたいな気合の入り方がちょっと、ちょっと尋常じゃないっていうね。そうそう、でね、皆さんの自分の名前が出る、あ、そうですね、誰の何が当たるって効果が分かる。課長風月さん、課長風月さん、はい、はい、僕も仲良くさせてもらってる課長風月さんは、はい、メインとしては何入れるんだろう、寒冷、あ、寒冷、私聞いたことありますよ。そう、寒冷、今流行りのその光体系のスワローの、はい、はい、まあ、黒みゆき系と黒大将というのがこういうメダカなんですけど、寒冷ね、きれー、広島県のメダカの館さんにいらっしゃる、うんうんうん、ワッチさん、和田さん、あ、はい、あ、私平島さんからその話聞きました、ワッチ、ワッチ、ワッチ、うん、うん、そのワッチのヒレ、これなんかヒレ、ヒレの形はめちゃくちゃね、そのヒレがね、光体系でスワローで、スワローなんだ、そうそうそう、光体系でヒレが大きい、うん、そしてさらにそのヒレ先がピロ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 してる、伸びる、そして、うん、ピロピロしてる、ヒレのね、色もこう綺麗、めちゃくちゃ綺麗、カンベっていう仲間なんですけど、まあちょっとね、見ると若い個体なのかなと思いますけど、ポテンシャル十分、うん、かわいい、綺麗、これをね、すごい綺麗、もうすでに九条の魚は課長風月さんから昨日預かってきたんです。あ、そうなんですね。これがね、うん、3セット入るんですよ。おー、多分これもヤフオクでちょっと前見た時にね、ワッチが出した時に5万とかついてたメダカ、課長風月さんもこうやってね、気合入れて入れてくれてるんで
で販売の方にはまあこれと、はい、まあ、あの似たような系統の、まあ、ジョスイ、これも有名な方なんですけど、はいはい、聞いたことある。そう、ジョスイも持ってくるって聞いてますね。あとフロマージュ海外交代とかね、その辺もくじって入れてたかな。あと動画はないんですけど、預かってきた中ではいたんで、はい、うん、これも楽しみですね、はい。江坂工房江戸さんです。江坂工房江戸さん、今回のね、主役中の主役。江戸さん、あの、奔走しておりますけど。江戸さん、そうね。なんか忙しそうだわ。忙しそうですね。江戸さんからは、抜群の CM。ああ、そうですね。まあ、それがあって、今回のイベントが、うん、確かにできてるっていう背景があります、ね、うん。本当に全国走り回ってね、いろいろ人脈をこう、どんどん作っててね、すごいですよね、行動力もね。で、まあ、あら、すごい。何ですか、それは。まずこれ、夢中の中ブリード。スペードっていうの？スペード、ちょっと怖いですね、これ。今年夢中メダカさんからリリースされたメダカなんですけど、最初200万だった。やっぱこれも、はい、夢中メダカブリードのスペードが、はい、すごいですよ、ね、これかわいい。あ、よくあの、うん、あのインスタで見るやつだ。うん、すっごいかわいいやつ。メタルクーラー、うわー、はい、カチーな、いかつい、これ好きな人いるだろうな。すっごいですね、まさにメタルですね。江戸さんからこの3点を中心に、はい、まあ、いろいろ入れるよっていう。なんかバリエーション豊かでいいですね。そうだからやっぱね、そう、出店者がたくさんいるから、うん、メダカが硬いんですよね。確かに、ね、うん、ほんとなんかどれ当たったのこれ。いいじゃない。そう、だからほんとね、五色で強い人が五色を出すし、うん、ロングフィンと、まあ、僕らだったらロングフィンとかですけど、ロングフィンが得意さ、ロングフィンが出してくるし、ラメの得意さがラメ出してくるし、どれが当たったのすごいね。いや、すごいと思うよ。そのなんか界隈にトップな人たちがね、こう出してるわけだからね。そうですね。メダカやライトニングさん。メダカやライトニングさんね。ライトニングさんもなんか忙しそうですよ。まだ動画来ない。なんかね、ほら、千葉方面の、千葉の人ですよね。そう、でも、まあ、さっきちょっと冒頭お話しましたけど、もう意地と意地のぶつかり合いだって、ライトニングが言ってたんで、うん、うん、うん、あ、っておっしゃってましたもんね。当然、気合入る、悩んじゃってんのかな。いやー、違うね、動画どうやって撮ろうかなって、動画、あの、くださいって、一番最初に返事来たんですよ。そう、一番最初に来ましたよね、ライトニング、しかもグループラインね、だけどライトニング来てない。来てない。何入るかちょっとまだ謎なんですけど。むしろ謎にしていこう、謎めいて。まあ、でも今僕がこれ言っちゃったらもう入れるしかないけど、ね。もうだから送ってこないライトニングさん悪い。しょうがない。しょうがない。悩んでるんだろうな。でもまあライトニングさん最近出したアルティマニア国産、ミッドナイトの漆黒とアルティマニア、はい、ベースにこう掛け合わせた魚がいるんですけど、まあそこ出してくるんじゃないかな。予想です。予想です。入れなきゃいけなくなっちゃうから。それプレッシャーかけてかわいそうだって。動画来てないんで。しょうがない。あとはもう当然アルティマニア、はい、新ギャッツ、はい、まあ、販売とかには出るね。そう、ね、はい、で他にもね、なんか隠し玉持ってるんじゃないかなと思うんですよ。ライトニングさん楽しみにしてる。魚の情報はないんですけど、はい、まあとにかくライトニングさんすごいでしょ。はい、編集までに動画を送ってください。そうしたら載せれます。でも、まあ、僕さっき言っちゃってるから、動画見て慌ててラインナップ変更してくるから。あ、エルフィックス適当なこと言うのよ。皆さんのため、お客さんが喜ぶから、ね、はい、そうです、それで入るからね。続いてメダカ屋専門店パレットさん。パレットさん初めましてだったんですよ、鳥出のイベントで。あまりお会いしたことなくて、鳥出のイベントで初めてこうパレットさんとお話しさせてもらって、はい、ちょっとイベントもご一緒したんですけど、はい、なんとあっちゅう間に完売。あ、そうなんだ。すっげえな。パレットさん狙いで来てるお客さんが多かったですか。そう、もうイベント開始しますよって言ったら、うん、ルークスとパルさんかなり遠いちゃったんですけど、うん、もう列がみんなルークスの方じゃないの、うん、すごい人気なんだ。あっという間にメダカいなくなってた。でそのパレットさんってたと、和ズミ、和ズミだ。あー、和ズミめっちゃ可愛い、ね、めちゃくちゃ可愛い、やばい。でこれ今ちょっと主催者でもざわざわしてるんですけど、可愛い和ズミのフーガを、はい、あのくじ引きになって購入すると。すごい。運営もざわざわしてます。これ入るの、かわいい、すごい。
い、うん、まあ、いただいてる動画はね、パルさんこれだけなんですけど、バズり中心にね、まあ、パルタさんといえば、まあ、バズりゲームっていう夢ですから、うん、まあ、そのメダカも当たると。ほんと全然今んとこかぶんないな、メダカが。そうなんです、全くかぶらない。海月さんね、全然取り出のイベントをしてました。海月さん、その主催で大きなイベントされたばかりですね。はい、ただ片付けが終わってない。忙しい片付けは大事だもんね。そう、あの、片付けは大事。あの、ごめん、連絡をいただきました。動画はまだ、あの、送られてない。そうそう、まあ、まあしょうがない。片付けがまだ、片付けは大事だもん、ね。海月さんもね、すごい素晴らしいメダカをたくさんね、ビーンズさんのメダカを中心に持ってきてくださるのかなと思うんですけど、ダイエスさんも動画またね、あの、今はね、こう一緒に流れてると思いますけど、きっと来てるはずですね。きっとでも来てると思いますよ。来てると思います。来てるはずなんで、はい、じゃあそんな感じで紹介できたけど、ごめんなさい。はい、ごめんなさい。はい、とにかくね、大きいイベント成功させたばかり。あ、そうですね。でもイベントをしても主催するってことはすごいことですからね。それが一参加者となってくる、そういうことですよ。すごいやばいですね。大間さん、ね、仲良し大間さんですけど、はい、はい、私も仲良くさせてもらってます。大間さんもね、うん、やっぱ悩んでましたよ、いろいろ。何を出そうと。あ、悩んだんですか。何を出そう。そうなんだ。こんなすごい出展者ですから何を出そうと悩んで、まあ、とりあえずいただいた動画は、はい、そうです、カラスバの。カラスバですね。でも大間さんといったらね、そういいですね。大間さんはもうね、基本的に、はい、まあ、ほぼ8割9割、まあ、10割に近い割合で自分のオリジナルを、ね、うん、あの、増やしてる方なんで、うん、こだわりがすごい。そう、何弾いてももう大間ブランドですよ。うん、そうですね。だから大間さんから買えるとか、大間さんが出したくじを引けるっていうのは大きいですよね。そうそうそう、大間さんのね、このいい面なんか5000円で買えないですから。はい、本当ですね。このカラスマのね、アーサイダーっていう、うん、まあね、大間さんも販売にね、何万で販売しておりますしね。大間さんってね、こだわりが強すぎるんですよね。そうなんですぎるとか言って、こだわりが ね、そうなんだよね。そうなんです。素晴らしいメダカしか出さない、はい、出さない。そうそうそう、なんか妥協がないんですよね。もうハイクオリティなものしかも出さない、自分が納得したものしか出さない。そう、僕もやっぱね、はい、よく一緒にイベントなんかね、昔からこう、もう大間さんだから、それこそ3年近くになるのかな、イベント、同じイベント出店いろいろしたりして、うん、まあ、やっぱね、毎度毎度、おー、すげえなって思わされる方ですから、はい、おそらくこれとカラスバ系と白神系。あ、そうですね、きっとね、かなって、はい、まあ、何をね、全部どう出すかは聞いてないですけど、はい、大間さんのメダカはみんな食いしん坊なので、餌たくさん食べて元気を使って。そうです、でも体格いいです。はい、うちにも白神いましたけどね、はい、とにかくよく食べて、あの、でっかい個体です。そうですね。サルメダカさん、はい、はい、サルメダカさんはね、やっぱ皆さんご存知、やっぱ得意なのアースアイ。アースアイ、今やっぱりね、流行ってますもんね。あー、いいですね。わー、すごーい。野猿、野猿っていうの、すごい。名前かっこいい、綺麗だ。サルメダカ、野猿を目次に見える。画像で見る限りめちゃくちゃかっこいいですね。かっこいい、すごい。僕もサルメダカさんイベントで始めましてなんですけど、なんかインスタライブ、誰かのインスタライブでちょこっとやりたりしてたんですよ、うん、誰かのインスタライブ。あ、そうなんだ。江戸さんを通じて当然昔から知ってる、うんうんうん、で、これがサルカミ、サルカミ、マチャサルって言うんですよ、はい、はい、で、これもメダカクシ、はい、またこれヒレがかっこいいですね。そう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 、まあ、光体系よね、はい、これも、まあ、スワロー系なのかな、うん、さっきの八重は普通体系でしたけど、はい、まあ、これ光体系、で、これしかもアースアイ、やっぱサルメダカさんというのもアースアイ。ここまで紹介してきましたけど、はい、出展者の色がね、すごい、個性がすごい、うん、だから本当に被らないね、なんかすごいですね。で、みんながそのまあやっぱその自分のオリジナルブランドを持ってるんですよね、はい、誰かのメダカをっていうか、自分のブランドでボンってくる、まあ、みんなほぼ本家ですよ、うん、ほとんど、うんうん、皆さんちゃんと得意なところがあって、それがよく表現されてるっていうかね。そうですね、すごいですね、まあ、当然ね、その自分のブランドだけの個体がメダカくじに入るってことないと思うんですけど、うんうん、まあ大方ね、自分のブランドをこう入れてくるんだと思いますので、なんか今見ただけでもなんかヤフオクのすごい高いメダカですよ。そうそうそう、全部見たって感じが、なんかお腹いっぱいになりました。
でね、プラス、そのえここにプラス協賛あるの、まだあるんです、出店者以外にもこのイベントに賛同してくれるメダカ、はい、ブリーダーさんたち、はいはい、からも、はい、メダカは預かり、はい、これも、まあ、9時に入りますよと、え、入るんですね、はい、聞いてるんで、はい、まあその他いろいろな方々協賛の名前もあのビッグネームがビッグネームに、はい、いろいろ協賛いただけますけど、はいはい、それもこれにプラスして入ってくるっていう、9時やばいですね、もうすごいですね、だからとりあえず引いた方がいいですよ、みんな一口でも9時回しといた、いや引いた方がいいですよ、なんか楽しめるんじゃないかな、いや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 、ね、うん、その発表もこの動画みんなに見てもらいたいな、そうそうそう、その発表の仕方も楽しいですね、ちょっと学生時代に戻っていきたい、合格発表的な感じで12時を待ってもらって、そうそうそう、聞いてあれが当たった悪いじゃないんで、うんうんうん、何が当たるかなっていう、ね、うん、ワクワク、ワクワク感をドキドキ、まあ、3時間、はい、4時間持ってもらいながらの、うん、そこまで楽しめる9時なんで、プラス、うん、さっき言ったメーカーさんからね、はい、こういろいろいただいていて、はい、例えばこの八王子さんのタモ、いやそれ普通に私は買いたいですね、はい、これがあのメダカとセットで当たる、プラスアルファってことですか、これだけじゃないんだね、そう、例えばルークスがじゃさっき言ったメダカのそのフガクケージ、うん、出したでしょ、フガクケージに、うんうん、もまでついてくる、超楽しいじゃん、なにこれ、くじ引き、なんかこれくじ引くのまあ大人の方が多いと思うんですけど、はい、なんか子供に戻ったかのようになんかこう楽しんでるような内容ですね、もうドキドキワクワクしてくださいっていうくじ引き、ほんとほんと、会場に足を運んでいただいたならね、一口購入していただくとより楽しめるんじゃないかなみたいな、そうそう、でも本当なんかな、なんか来てくれた人を楽しませるためにいっぱいいろいろ考えてくれたんだなっていうのがよくわかりますね、そう思いましたよね、口調が営業チックになっちゃいましたけど、ね、楽しんでもらいたくてやったんですよね、そうそうそう、そういうことですよ、買ってくださいってなっちゃってますけど、はい、まあでも本当ね、楽しめるいいと思う、そうそうそう、何が当たるかって楽しむ当然ありますけど、うん、そのね、ワクワクが持続してこう、よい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 よ、本当にで、このタモもそうです、うん、タモとこれね、これも有名ですよ、有名です、タマヤの乳酸菌めちゃくちゃ有名ですよね、これも本当にうちのお客さんのメダカ愛好家あんたほとんど使ってます、あ、そうなんですか、うん、取り扱ってくんないって言われるの、ああ、いいっすね、ここいるよね、そう、言われる、で、あとはやっぱ五島メダカ選別です、まあ、これは本当に、はい、私普通に買いに行きますよ、なんかいろいろ、なんか上身、新しいなんか、新しいこれなんですか、これおしゃれななんか、ね、上身こじゃれた、わかんないけど、選別ケース、うん、上身ボール、上身ボール、ごまき、なんかチュール産卵賞、そう、制作版のセット、セットなんだ、これ、お、10セットも出してくれるんですよ、10セット、やば、すごいね、あ、1個じゃないんだ、これが1セットの内容なんだ、で、これがメダカと一緒に当たるんですよ、すごい、ね、すごい、一口としてはそこそこするけど、プライドのぶつかり合いみたいなくじ引きなので欲しい、 そこのね、プライドのぶつかり合いプラスこういった皆様サポート、面白い面白い、超楽しい、今動画でね、うん、紹介できるのこの3つなんですけど、うん、それ以外にもメーカーさんから、ね、そうそう、たくさん協賛いただいて、うん、はい、まあ、それをまあセットでメダカくじとメダカと一緒にお渡しするっていうような格好になると思うんで、うん、なんかあれですね、こう業界がこう盛り上がるっていうのかな、そうですね、なんかそういうイベントですね、はい、なんかその協賛いただいてる方もそうだし、メーカーさんもそうだし、なんか僕もあの私もこう協力したいみたいな、そうですね、もう本当に、はい、皆様のサポートあって、うん、これだけのすごい、ね、イベントができると、ドキドキしちゃう、もう間近ですよ、ドキドキしちゃう、でも間近ですね、まだ準備全然してないですけどでもね、右に寄って私何持ってこうかなみたいな、まあ、私はあのいいんですよ、動画撮れれば、あの皆さんにあのこういうイベント楽しかったよっていうのをあのお届けしたいなっていうのと、うん、あとなんかよくわかんないけど、知らないうちに朝なんか、なんですか、なんかマイクを出されるみたいな、あ、待ってお客さんになんかそうやれやれって言われたのに、ああ取材みたいな、そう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 、生放送みたいなのやれみたいなこと言われたんで、インスタライブ、ああそうそう、やりましょうか、やりましょう、いろいろとね、せっかくだから記録に残したい、ね、うん、イベント、まあ、ゲームみたいなミヤゴーもね、うん、あ、そうですね、盛り上げてくれると思います、はい、はい、まあ、そこは多分ミヤゴーさんで、なんかね、いろんなその YouTube 関連の方々なんかも、あ、来るんじゃないですか、そうそう、だからね、撮影していいですかっていうような話を、え、来るんじゃない？
もういろんな方々がね、いろんな誰が来るんだろう、楽しみ。そうそう、メダカ屋さんが楽しみにするようなイベントでもあるってことですね。そうですね、まあ本当にすごいじゃん。ここにね、協賛で名前入って富士アクアグリーンさん協賛もしていただくんですけど、え、販売ごとあるのルークス一緒に持ってくんだよね。あ、そうなんですか。でそういうのが皆さんちょろちょろあると思うんですよ。ここに載ってる名前以外にもね、もしかしたらもしかしたら、ね、そうそう、そういうメダカさんに出会えるかもしれないですか、うん、だからみんなおそらく、あの販売個体も、ここぞとばかりにすごいものを、だから今まで同じ品種だけど、グレードをこう高めに勝負してくるんじゃないかなって思う。だってね、買う側からしたら、この5月の中旬のタイミングでそんないい個体を買えるって、めちゃくちゃいいことですよね。まさにね、もうでもこの採卵時期ですでしょ、こっからまあ5、6、7月ぐらいまで。だって今ね、ほんとメダカ愛好家の方のね、メダカモチベーションがマックス今来てる時なので。そうですね、そこにこれぶつけてくるってね、すごくない、ね、実はメダカ屋さんこの時期、本当はメダカ苦しいんですよ。それ私聞いた、私知ってる、知ってます、知ってる。冬が終わって春にこうたくさん売れるんですよ、そうここら辺で苦しくなってくるんですよ、そうで、その時期にもうみんな意地と意地のぶつかり合いをこうするっていうね、だから本当にね、どれだけこれ、このメダカイベントのためにどれだけ前倒しでもういろいろと考えて、そうです、ね、ここにぶつけてきてるかってことなんですよ、事前準備は相当長いので。そうそう、例えばね、砦で、ここにも出店される大間さん、出店してたの、ちょっと話してたんですよ、このネタについて、で、どんなの持ってくるんですか、ここに並んでるやつも、もうワンランク上を持ってくる。言っていいの。これはもうそういうイベント、しょうがないですよね。だって本当にこれはそういうイベント、だから、ね、江戸さんが本当に事前にこの、まあ、だからいつこのアイディアを出したのか知らないけど、ね、だって去年から言ってますよね。去年から言ってた、言ってたよね。江戸さんがこの間年末やったのイベント版、そうだからあの時にはもう来ましたもんね、ここにね、並んでるメダカ屋さんもほぼそんな方々ですしね。そうですよ、はい、本当に協賛もそんな方々ですし、福袋をイベントにしたの。だから本当にね、あのどこのブース見ても多分見てて楽しいし、そうですね、もう多分あれ買いたい、これ買いたいっていっぱい出てくると思う、整列してくださいって多分僕が係なんです。整列する、やっぱ一番最初に並んでもいいかも。整理券ゼロ作ってる。なんで、私も行きたい。私は普通に多分買い物しに行く。だからね、出店してる場合じゃないんじゃないか。来れるなら来るよね、来る以外ないよね、っていうことですよね。九条も引いといた方が間違いないですもんね。そうですね、九条はもう運試しだと思って、引いた方がいい、もうイベント盛り上げようっていう思いでね、なんか運試しっていうかさ、まあどれが当たっても当たりじゃないですか、ぶっちゃけが。楽しみだね。そうどれが当たるかっていう楽しみを、もうイベントチケットだと思う。そうだよね、そうだと思う、そうだと思う。ディズニーランドに入るみたいな、ね、そういうことです、そうです、そう楽しめるから、そう、持ってけばどうワンデーパスみたいなもんですよ。そうそう。そうですよ、バッてやって、その若い頃のねバーみたいな、みんなでバーって言って、お前のとこ来てわーってやればいいじゃん。これ江戸さんの発案なんです。あ、そうなんだ。クジの発表はもう12時にしましょう。なんか固定概念がないのがまたいい。まあそうですね、まあ今までの方に変わらない。そう、だから結構ほらメダカイベントって本当にいっぱい増えてきたし、はい、それぞれみんな楽しいんだけど、はいはい、じゃないちょっと変わったことをやりたいっていうね。そうですね、そう、一緒じゃないんだぞって。なんかぜひなんかこの動画は見てもらいたいですね、たくさんの人に。そうですね、本当それでちょっとイベントの期待感、大丈夫、膨らましてもらって、まあ、当日ね、もう存分楽しんでも、いろんな方々、メダカの方が来ると思うんで、まあ、いろんな方とお話ししてもらってね、ぜひこういろいろ写真撮って、バンバン上げてほしいですね。モーションして発信してもらいたい。そうですね、本当ですね。すごいわ、楽しいよっていう、楽しいよってね、メダカ楽しいよって言ってほしいね、本当に。それをね、見た一般の方々も行ってみたいな、次やったらっていうようなね、感じで皆さんもね、協力して盛り上げてもらいたいと思ってます。だからそもそもこのイベントは江戸さんはこの業界を盛り上げたいっていうところで始めた、ね、あの開催してるイベントなので、あのぜひともどんどんメンションしていただいて拡散してもらって、そうだって私も初めて見る、今日の動画初めて見るメダカばっかりでしたからね。そうですね、みんなここぞとばかり。
今までね、例えば、うん、例えばルークスのお客さんだったら、うんまあ、基本的にルークスのメダカをたくさん見るわけです。あ、そうですね、そうですね。そうすると、うん、やっぱルークスのメダカ慣れてきちゃうじゃないですか、うんうん、で、ただそこで他の方のメダカをポンって見たときに、うんうん、やっぱさっきの花形みたいなボーってなるんですよ。なる、うん、なんかそれをもういろんなメダカ屋さん来ますけど、うん、そのいろんなメダカ屋のファンたちにこう感じてもらいたいですね、うんうん、あ、そうですね、そうですね、はい。でね、そこでもしかしたらミヤボウが何かやらかったかもしれないね。もしかしたら水着でグルーが彼も、まあ、イベントを盛り上げるためなら何でもする男なんでもう再三度外視ですよ、彼は。そうですね、はい、そうです、ちょっと期待しちゃおうかな。そうですね、もうそういう意味ではね、もう江戸さん丸ってルークスなんかもう出しまくって、もう、うん、まあ、収益で言ったらもうちょっとね、はい、うんって感じですよそれはね、とにかく楽しんでもらえればっていう、何回も言いますが、自分のぶつかり合いを楽しみにしてもらえれば、はい、ぜひぜひ来てください、はいはい、私も参りますので、これから始めたい人でもぜひ来てもらったらね。そうですね、一応これからね、はい、始めたいよっていう方々も楽しめるような内容だと思いますしね、はい、赤玉ちゃんのところに行けばね、またいろいろそういうセットもあると思いますし、はいはい、なんでメダカスプリーでね、はい、素晴らしい、あの素晴らしい高級なメダカ、やばいですよね、メダカを救っていただいて、はい、で、あの買うのがちょっとまだ初めてで分かんないって人はうちのブースに来てもらえれば、あのスタートできるあの、はい、キットあります。そうですね、もう本当に初心者からもうクロートまでもね、はいはい、クロートが結構みんな勢揃いでイベント参加していただきたいなと、はい、はい、ぜひいらしてください、はい、はい、ということで本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。赤玉チャンネル登録して519メダカ武器に行こう。ではまた別の動画でお会いしましょう。さよなら、さよなら。